はい、ファスティングマイスターのカズです。動画をご覧いただきありがとうございます。はい、本日もですね、健康でお悩みのあなたにですね、健康に関するヒントだったりアイデアをお伝えできればと思います。はい、先日の動画でですね、スキンケアのお話をさせていただいて、うちの妻が使っているスキンケアのですね、化粧品はどんなものかということでですね、聞いて紹介させていただきました。で、プラスですね、化粧品をこういうの使ってるよっていうことを教えてもらったので、それも動画をですね、お送りさせていただきたいと思います。はい。で、まあ、これみたいです。開けたよ。MIMC っていう、ブランドなんですかね。日本のですね、もので、私も詳しくは分かんないんですけど、科学的な染料とか材料を全く使ってないものみたいです。はい、全部ナチュラルのオーガニックなものを使っているみたいです。すごく肌に優しいみたいですね。はい、MIMC、 これがアイシャドウで、これがリップで、これ見して、これ見して、これなんだろう、これなんだろう、これチークですね。はい、はい、そんな感じで、これがリップで、アイシャドウで、これがチークです。はい、チークですね。はい、またなので、これもちょっとリンク探して貼っておきますので、はい、ご興味があれば見てみてください。私は男なので化粧はしないんですけど、化粧される女性はですね、ちょっとこれ探しておきますので、リンク見てみてください。はい、といったところですね、本日はこれで以上になります。動画をご覧いただきありがとうございました。むくんちゃん、バイバーイ。